今度こそあのチームに勝つ駒込高校。駒込高校にはどうしても勝ちたい相手がいます。このチームは負けから入ったチームだと思っているので、そういうところが何か得るというところですね。負けたところから何か新しいものを得て常に進化してきたチームだと思っています。帝京高校戦ですとか、そういうところから自分たちに何が足りなかったのか、また相手チームは一体何が優れていたのかということを分析して殻を破るということを意識してやってきています。駒込高校はこの1年で3度も帝京高校と対戦。帝京に勝ちたい。走塁なんですけど、ランナー2塁から帝京はヒット1本で帰ってこれたんですが、自分たちは帰ってこれなかったので、その2塁ランナーに対する意識っていうのをもっと高めてきました。やっぱり体格差がすごい大きいなと思ったので、食事でしたりウェイトトレーニングをしっかり取り組んでいこうっていうのを決めました。夏も帝京と対戦したら？はい、頑張ります。この選手が活躍すればチームは勝つ。打つこともそうなんですけど、できるだけ多く塁に出塁することを心がけてます。相手はやっぱ大きくて長打とかもあると思うんですけど、自分たちはコツコツつないで自分たちのやるべきことをやって勝ちたいと思ってます。運命のいたずら、駒込は2回勝てばなんと帝京と対戦。4度目の正直を果たせば夢に大きく近づきます。みんなと野球やれるのは最後なので、少しでも長く甲子園で活躍したいと思います。全員上げてポジティブ。